皆様、経験あけましておめでとうございます。ご参拝される皆様にご案内申し上げます。現在では、マスクの着これから参拝する方は、このバスタリーを通り、この方向へとご覧ください。安全範囲では、第3トリ、ご案内申し上げます。こちら、前回最後のトレインになります。お帰りの際は、緑のパークまでお尋ねください。お願いします。現在、その参考は
明治神宮外苑は重要文化財である生物記念絵画館を本日この道は一方通行でご案内しています。お帰りの際はこの道に使うことができません。あらかじめご案内ください。開放周期は左右の奥まで広がっています。本体線は左右からでも曲げることができますので、中央付近に収まること。お前とはね、前の方に続いてゆっくりと。いきなりヤクルトしか。モンスターアウトなのね、今日は。すごい。今しばらくお待ちください。凹凸のある緩やかなスロープになっています。足元には十分ご注意ください。南信号は中央の門のみならず左右の5門も開門しております。中央に固まることなく左右に広がってご利用ください。足元段差がございますので、ゆっくりとお進みください。歩きながらのスマートフォンは前の方に当たり思わぬ怪我をさせてしまう恐れがあります。歩きながらのスマートフォンはおやめください。中央に固まることなく左右広がってご利用ください。お待たせしました。駆け出したりせず、前の方に続いてゆっくりとお進みください。開門通家は左右のご神木まで広く設けてあります。中央に固まることなく左右に広がって参拝してください。お賽銭をあげるときは開門通家の
などのスマートフォンの操作はおやめください。
普通に見えないけど。また会長たこ焼きというまず